白見て。栗山と申します。本日どうぞよろしくお願いいたします。いきなりですが、今日は岡山で行われる全国植樹祭の記念植樹イベントに来ています。Let's go。 全国植樹祭は天皇皇后両陛下にご臨席いただき、国民の森林に対する愛情を培うことを目的とした行事です。岡山で開催されるのは57年ぶり2回目。次の機会はまた半世紀後かもしれません。今日はここウッドパーク声ヶ川で500本もの苗木を植樹していきます。ということで、津山市森林課の中西です。このイベントでは欅、コナラ、イロハモミジ、ヤマザクラを植樹していきます。それでは実際に苗木を植えていきます。すでに掘ってある穴に苗木を置いて、木の枝や石が入らないように注意しながら隙間なく土をかぶせていきます。苗木に土をかぶせたらしっかり踏んでいきます。土を踏み固めないと苗木はうまく育ちません。苗木を植える作業はこれで完了です。でもこれだけじゃ終わりません。欠かせないのが獣害対策。苗木を保護するシェルターを取り付けるための支柱を差し込みます。苗木を傷つけないようにシェルターをかぶせて、シェルターと支柱をクリップで固定したら完成。このクリップがまた打ち硬い、ボッケー硬い。なんということでしょう。足場の悪い斜面に500本もの苗木が植えられているではありませんか。楽しい？穴を掘ってくれてたので簡単に終わるかなと思ってたんですけど、実際やってみると大変さが分かりました。いや、もう一回やりたい。あ、もう一回やりたいな。いや、意外と簡単だなと思って楽しんでます。森林とかそういうの今まで知らなかった世界なので、とっても興味が湧きました。仕事の関係で苗木を作ってる組合さんがいるんですけど、なんかこういう仕事をされてるんだなとか、大変なことがちょっと分かりました。地下の食害でこういうことをしないと、やっぱり木を育てることが山でもね、自然のままじゃ育てられないかなというようなことがよく分かりましたね。私たちの年代になればですね、自然環境の保護ということでですね、もうこれが後世に伝わってね、私たちの子供孫世代を超えて未来の緑の保全ことでね、魅力でございますけどね、力になったらと思いまして、お邪魔に上がりました。はい、今日は全国植樹祭の地域イベントに参加してきました。植樹はただ植えるだけじゃのうて、苗木が育った姿を想像して時の流れを感じられる取り組みじゃなと思いました。全国植樹祭は5月26日岡山県で開催されます。詳しくは概要欄をご確認ください。ホームみたいな。